はい、皆さんおはようございます。こんにちは。こんばんは、KK でございます。ということで、今回も進化前ドクトーツやっていきましょう。ということで、今回使用するのはこちら。だね、フーシでございます。まあ、控えめで揚力素炎 Z を搭載し、Z 日本バレの S1 段階上昇プラス日本バレ状態。からの揚力素で素早さが2倍になると、誰にも負けない速さを手に入れた、ダネちゃんでございます。あとは空火メザ炎をヘドバックって感じになります。まあ、日本バレによって、こちらのヤトウモリちゃんのダイモンジやら、このベティのダイモンジの火力も上がっちゃうということで、非常にね、動きやすい感じ、不思議ダネが倒れたとしても日本バレが残っていれば、こやつらの火力が、まあ、野党もやったらタイプ1からの日本バレなんでね。だいぶ火力上がると思うんで、鋼対策もバッチリでございます。まあ、他は、なんだろう、ニドちゃんとか、ドヒドイで。やっぱね、不思議種で日本バレしちゃうと、炎技の威力が倍になっちゃうから、相手も炎技威力上がるから、やっぱに水タイプのヒドイでちゃんを入れて、なんとか対策をしようかなと思ってます。あとね、炎タイプといったら馬車なんで、こうなったらタマちゃんでひたすらこらえたら勝ちじゃねっていうパターンにも入ろうと思います。ということで今回この6匹でやっていきましょう。はい、では第1試合目始めていきましょう。ということでお相手がピカチュウとチョケプリッとエモエモ僕の喉を潰す気か。僕の喉を潰す気かこのパーティー。あとトゲキチックにキッスにボルトロス。ボルトロスのところを僕、デデンネにしてほしかったな、個人的には。まあ、初手からダネちゃん行くか。ダネちゃん、ボルティ倒さなきゃいけないから、ボルティ、ベティかな。ベティからのヤトちゃん、行きましょう。では対戦よろしくお願いします、僕の喉を潰すパーティーがやってまいりました。さあ今日は存分に叫んでいきましょう。叫んでこうぜイエイエイエイ。さあ初手のパッケも何でしょうか。イカチュー。初手ピカって大体猫魂打ってくるよね。猫玉だよね。タマちゃん入れてねえわ。ツッコモ。タマちゃん入れるの忘れた。投げつける。何？雷のし、進化しろや。進化してよ、ちゃんと。お前、サトシのピカチュウかよ。こんなもん、いらねえとか言って。おい、サトシの不思議種に八つ当たりすんだよ。こんなもんいらねえとか、雷の石ぶつけてんじゃねえよ、マジでよ。最高のネタじゃねえか。最高じゃねえかよ。最高のピカチュウだな、おい。さあ、こっちは準備整ったぜ。あとは、ソーラーブリーム打ち続けるだけの作業だぜ。行くぜ、うろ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 ソーラービーム。なんだよ、そのメザッパ。絶対ドラゴンだろ、それ。メザコールで厳選したのはいいんだけ、メザコールで厳選しましたっていう感じでやったと思うんだけど、どっかずれてドラゴンになってるぞ、それ。絶対どっかずれてドラゴンになってんじゃん。ネタ満載かよ。ネタだけじゃねえかよ、そのピカチュウ。まあ、次から本番だからね。次から本番。エモエモ僕の喉を潰す気かエモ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 ヘッドバックエモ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 耐えろエモエモまあ、こんなもんだよね。S がガブより早いから、これはベティ選出のが正解だな。で、ラスティに、ラストボルティ来んのかな？これ、ピカチュウエモンが来たから、ね、ボルティ来んの？
ここ僕、トゲピー見たいんだけど。ここは、ダストシュート外すの怖いんで、畑落とします。エアスラー。これ、ヒルミマン狙ってるな。残念ながら、ベーティーはひるみませんよ。畑、落とす。エモンが突破。エモン！エモン！メガネか。なるほど。そりゃ火力あるわ。火力満載だね。火力たっぷり。ラストは？ラストは？ボールティー。最後はボールティーね。やばくね。これやばくね。メガネじゃないってことは電気ずつ充電。充電しまーす。何が上がるの？ D が上がるのか。まあ、残念ながら、A の技なんで。これ完全にあれじゃん。Z じゃん。影打ちします。影打ちで、毒手で、毒らせて終わり。電気ショック、ピカチュウ以下じゃねえかよ、その攻撃力。おーい。エモンガの強かったぞーい。電気ショックってなんやねん、電気ショックって。もうネタ満載だな。採用。こんなもん採用しかねえだろうが、ボルティが電気ショックなんで充電からの。充電からの電気 Z 来るのかなと思いきや、まさかまさかの電気ショック。メタ交流します。電気ショック。痛えなぁ。撃つんじゃねえよ、電気ショックばっか。対戦、ありがとう。はい。では、第2試合目始めていきましょう。なんとなくこれ、ダネちゃんいけるね。ダネちゃん、ベティからの、タマちゃんじゃない？ダネちゃん、ベティちゃん、タマちゃん、タマちゃんかな。いや、ヤトちゃんでしょ、これ。ヤトちゃんだ。ダネちゃん、ベティちゃん、ヤトちゃんだな。この3匹やっていきましょう。最初手にフーディンが来たらベティ交代して、ナットコ結構いけるでしょ。オーダイルは氷技が怖いな、ちょっと。で、ジュナイパーもいける。ナットコ結構ジュナイパーあたりだったら、まあなんとかなる。では対戦よろしくお願いします。2分の1を引けばいい。2分の1。当たりと外れしかない。たったその一つの勝負。それに打ち勝てば、このバトル、勝利することができる。行ってこい。だね、だね、だね、ふーし。オーダイル。微妙。オーダイルかー。氷の牙持ってそうだなー。だけど僕はもう突っ込むしかねえな。Z 日本バレ行きます。自信、大丈夫。自信は大丈夫。耐える。OK。こいつアクアジェットで吹っ飛ばしてくじゃん。もやもや気分を切り払いした。ロッククライムほら乗り越えたら、クックスマイやべえな。アクアジェットに吹っ飛ばさないことを願おう。ソーラービーム。ソーラービーム。アクジェ持ってないだと？おら気持ちいい。さあ、次かかってこいよ。ナットレイかかってこいよ。ナットレイかかってこいよ。ナットレイ、フーディンかい。フーディンはもう素直に引くわ。フーディンだったらもう素直に引いてあげる。
さすがにダネフッシャーじゃ無理だから。素直に引いてあげる。さあ、フーディナイトね、メガ進化。一体何に進化するんだい？サイコキネシスでしょ？トレース。特殊。危ねえ、一歩間違えたら、そっか、揚力素ゲットしたのか、危なかったな。ここはもう叩きます。交代しようがしまいが関係ない。叩きます。マジカルシャイン。そんなんでベティを倒せると、おお、重いですか。叩き落とす。フーディン突破。さあ、貴様のラス位置を見せてくれや。教えてくれや。お前のラスト一匹、ナットレイ、見えている。今は、日差しが強い状態だ。日差しが強いことにより、ダイモンジの火力が底上げされる。行くぞ、ベイティ。ヤドルギの種、そんなの関係ねえな。底上げされた、ダイモンジの力、思い知るがいい。微妙。微妙。ため残し、そして宿り木の旅。こりゃ守ってくるなぁ。宿守でしょう。ここどうせ宿守するんで、ダネフシャに交代します。ダネフシャ交代が正解だわ。ダネフシャ交代して日本バレ放つのが正解かな？これもしかして。あいへ、マジか。ここ突っ込んでくんのか。てっきり守ってくると思ったな。まあいいでしょう。ダネフシャお疲れ。お前のね、ソーラービームと、日本バレのおかげで、だいぶ削れたよ。最後はこいつに任せておくれ。行ってこい、ヤトちゃん。ナットレ対策はしっかりだよ。しているんだよ。最後の、ダイモンジ。守っても無駄だ。ダイモンジがぶっ刺さっていく。ドーン。対戦ありがとうございました。ということで、今回はこの辺で終わりたいと思います。ではまた次回の実況でお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。